ライティングのことよりも僕はその自然素材を普段から使うようにしてまして、最終的にこう土に変えるような素材でできたらいいかなと思ってまして、その漆喰とかあの木とか土とかっていうので作りたかったんですね。でやっぱちょうどそういう素材をこう綺麗にこう見せるにはライティングが、まあ、自然光が一番綺麗と思ってるんですけども、ちょうどね狭小地でこう周りから光があんまり入らないようなところだったんですけど、ちょうどそこをこううまくいろんな素材が綺麗に見えるようにするにはどうしたらいいかっていうのをいろいろ考えてまして、今回このライティングを取り入れることによって壁とか天井を綺麗に照らすことができたかなっていうのが一番大事にしたところかなと思ってます。東からこう光がうまく入ってきて白く光が入ってくるんですけども、天井から漏れてくる間接照明の光がこう同じ色温度になってて、朝はこういう状態で光が入ってくるので、もう外なのか照明なのかっていうのが綺麗にできてるかなと一番気に入ってるところですかね。その時間に合わせて間接照明もこう白く色温度を調整できるようなものを今回セレクトしていただいてるんですけども、でちょっと昼になると昼っぽい色温度になって、こう夜はこうしっとりとしたオレンジ色の光になるような設計ができているので、あの1日を通して光がこう邪魔してこないような形にはできたかなと思ってます。なんかこのシーンは少しこうホテルに泊まったようなシーンを演出したくて、あのピンスポットで床をこう丸い感じでライトを落として表したかったのと、まあ、間接で天井を光らしたかったので、まあ、ちょっとギャラリーというかホテルのちょっと廊下みたいな形でうまくこれも素材を引き出すことができる照明計画にはなったかなと思いますね。玄関は扉を開けるとちょっと中庭を作ってて抜け感を出してまして、でただここも照明がこう天井にあるとちょっと目にちらついてしまうので、シューズクロークなんですけどその上に照明を入れてあまり邪魔しないように中庭の方に目を向けてもらえたらいいかなっていうので考えて設計しております。まあ、いつも心がけていることは、その僕自身はその器具を目立ってさせたいとは日頃思ってなくて、あのどちらかというと素材選びを時間をかけてるんで、その素材をこう光らすというか生かすために照明器具はまあ目立たないようにしたくて、だけどその照明器具がないわけではなくてすごい重要で、今回こう間接照明とかスポットとか入れることによって十分に素材を生かすことができたんじゃないかなとは思います。まあいろんな照明器具メーカーもあるんですけど、いろいろ使うこともあるんですけども、今回その自邸を設計するにあたって、その間接照明他社でもあるんですけども、ちょっと僕が思ってる色のこととか、あの調光調色のこともうまくできるっていうことと、そのホームアーキーでこう建物に溶け込んだようなものがあのとてもたくさんあったので、こう全てをまとめていくにはすごいちょうどよかった。それとやっぱりこの今だったらこう Bluetooth でいろんなものを操作したかったのがありまして、ちょうどそれにこのリンクプラスっていうのがあったので、そのスマホでこう調整して日々生活を送れるっていうことがちょうどぴったりやったんですね。とても使いやすくてスマホでできることが良かったかなということで、これを採用しました。まあ、今回優秀賞の方をいただきまして、あのたくさん応募の中から選んでいただいてとても光栄ではあるんですけども、まあ、今回審査員であの長町先生がいらっしゃいまして、で、まあ、僕も好きな方でして、でその先生からその、まあ、お褒めの言葉というか直接的な感想なども聞けたことが、まあ、自分の中ですごい刺激になったのと、今後のまた照明計画にプラスになるようなこうワードなんかもあったので、
まあ、コンテストを受けてよかったなと思います。